ポテチ食べるよりこれ、レンコンチップス。私は外食を贅沢する分、家ではヘルシーレシピを作る女優。ボウルに水 500ml、お酢大さじ1を入れ、レンコンを 2mm の厚さにスライスして10分ほど置きます。8時間は少しでもリフレッシュ。ヒーターシートが目元とその周辺を温め、じんわり癒してくれます。しっかりと水気を拭き取ります。レンコンを重ならないように並べ、電子レンジで2分加熱します。一度取り出して裏返し、電子レンジで2分カリカリになるまで加熱します。ボウルに青のり大さじ1/2、鶏ガラスープの素小さじ1/2、オリーブオイル小さじ1/4、塩1つまみを入れ混ぜ合わせます。レンコンを入れて混ぜ合わせ、器に盛り付けて完成です。